カボンナの木のいびき。みっちゃんは夢の中で大きな木のいびきで目を覚ました。わあ、なんて大きな木。きれいな花を咲かせているのに大きいいびき。変な夢。寝不足だ。みっちゃんはもう一度布団に入って眠ります。隣に寝ている妹はまだ眠っています。するとみっちゃんのいびきがうるさくてうるさくて、妹は目が覚めてしまいました。まったくもう眠れません。みっちゃんはまだいびきをかいていますが、妹は起きて布団をたたみました。お姉ちゃんがいびきをかいたのを見たことがないので、妹のきーちゃんはびっくりしました。お姉ちゃん、今日は変だな。起きたら聞いてみよう。私はもう眠れないわ。みっちゃんは妹が起きてから急にいびきの夢を見なくなり、いびきは収まりました。そして見ていた夢のことは忘れていました。目を覚ましたみっちゃんはくすくす笑い始めました。なぜだかわかりません。時計を見て、あらあら、もうこんな時間。妹のきーちゃんはいびきをかいていたと思ったら、くすくす笑ったりしていたみっちゃんに聞きました。お姉ちゃんのいびきってうるさいんだね。知らなかったよ。すっごいいびき。悪い夢でも見たの？みっちゃんは、え？私、いびきなんかかかないよ。小さい頃から家族に言われたことがなかったもの。みっちゃんは妹に言いました。ごめんね、きーちゃん。眠れなくさせてしまって悪かったわ。まるでお姉ちゃんは豚さんみたいだったよ。きーちゃんが言いました。みっちゃんは、あのね、カボンナという木がいびきをしたのよ。ほんとよ。急に思い出し、妹に言いました。きーちゃんは、お姉ちゃんったら変なの。と、不思議がりました。終わり。